チ、そうですね。そして吉田麻也はビルドアップにも定評があります。一旦下げて長谷部、もらいに来たのは中村健吾、本田から香川、中村健吾ダイレクト、いいプレーです。さあそして長友、切り替えた、浮かせてクロスですが清武には合いません。もう一度日本のチャンス。内田篤人、そして本田圭佑ここも日本はかなりパスを回していきますが、このパスがようやくブラジルに渡ります。ただ先ほど言ってるようにボールに対してのサポートという部分ではフランスに十分改善されてますよね、これね。さあ日本のフォーメーションを改めてご覧いただいていますが、右サイドにですからサイドバック内田、清武というコンビになります、はい、そして左サイドが長友、香川というダキロン監督がとにかくサイドから崩していくというのは一つ形にしていますが、そうですね、トレーニングなんか見ててもサイドからというのが多いですからね、これも浮かせたボール、ブラジル、内田篤人、内田がしっかりとここは体を入れます。そして長谷部ですがボールがこぼれた、カカ、そしてオスカル、ブラジルの10番を背負っている、クロスが上がってくる。本当にね、ブラジル、本当にね、ちょっとした隙を見せると抜け目がないというかね、やっぱそこから一気に突破口を開いてしまいますからね、ですからその部分はもう本当に気をつけなきゃいけないですよね、日本の方もね。